こんにちは、本気のパソコン塾の三浦です。スキルアップしたらですね、ぜひその身につけた武器をどんどん使って仕事をしていこうということで、今回はですね、デザイン系の仕事がいっぱい載ってた、スキノッツさんというサイトを一緒に見ていきましょう。はい、スキロッツさんの、トップページこんな感じになってますと、トップページはですね、仕事を依頼する側の、人向けのページになってるみたいですね。こんな、ものを作ってますよとか、こういうところからいろんなジャンルのその仕事ができる人を、見つけることが、できるような感じになってるみたいですね。はい、でですね、でもうちょっと、こっちとしてはその仕事を受ける側なんで、受注を希望する方へというところがありまして、それを見ていくとですね、特徴とか書いてて、さまざまなスキルを持つ人材にその相談依頼ができるサービスですと、から始まったんですかね。で、今はスキルを持った人がそのたくさん集まってその仕事をするということで、ランサーズとかクラウドワークスさんとか、と同じようにその仲介サイトになってるみたいですね。で、魅力的な、メリットとしては、サポートが受けれるみたいですね。メールとか専用フォームから。で、基本的なんか仲介サービスではあるんですが、契約は、発注者と、受けた制作側がやるんではなくて、このスキロッツさんが経由をしてくれる、みたいですね。なので、そのトラブルごととかがもし起きたとしても、多分仕事のトラブルはやった解決していかないといけないと思うんですけど、もし本当に、予定してないものが起きた場合は、その対応してくれるっていう安心があるみたいですね。で、完全、在宅、オンライン、OK のその仕事がいっぱいありますよということで、この辺は仲介系のサイトの特徴かなと思いますね。で、個人的に一番なんか面白いなと思ったのが、この海外案件が多めということで、こういった外国の方向けのイラストとかの、仕事掲載とかも結構あるみたいですね。この辺は面白いですよね。結構その依頼する側も、外国の人が依頼するだとか、その外国の、人向けに募集するためにその翻訳とかを無料でやってるみたいなので、そういったところからも海外のその仕事とかも、取り扱うところに力を入れていらっしゃるみたいですね。はい、で、気になる仕事はどんな感じなのかっていうのを、多分一部だと思うんですけど、この登録してない状態で見れるみたいなので、それで見てみましたと。で、じゃあどんなのがあるかなっていうと、パンフレットだったりだとか、ジャケットイラストとか、カラーイラストとか、結構イラスト系が多いみたいですね。イラストとか、デザイン系ですよね。フォトショップで作った。あとはその漫画の、背景依頼。これちょっとガチの漫画っぽいですね。チラシだとか、カメラマンとかですかね。そういった依頼も結構あるみたいですね。動画制作ですね。最近流行ってますね。こういった動画系の制作だとか、キャラクター制作だとか、商品撮影だとか、デザイナーだとか。なので、どちらかといったら、プログラミングとかも一応掲載あるみたいなんですけど、イラストとか、絵系の、依頼が多いみたいですね。あとは動画ですかね。なので、その辺が得意な方はすごくいいんじゃないかなと思いますね。それこそフォトショップとかがあれば、そのチラシとかパンフとか、イラストレーターとかで、そのイラスト得意な方であればイラストだとかロゴとかが作れると思うので、その辺の依頼にすごくマッチしてるんじゃないかなと思いますね。で、あとはトップページから見ても分かるように、いろんな、受け口をこのサイトが作ってくれてるんで、逆にその今仕事依頼が少なくてもあんまりライバルがいない、ところでできますよっていうのを書いておくと、ポツポツその仕事があったりかするかもしれないので、その辺も狙い目かなと。ちゃんとサイトにこういうふうにいろんなジャンル、仕事プロの人いますよって書いててくれるので、その辺は集客をしてもらえるという意味でありがたいですよね。で、手数料の方はこんな感じになってるみたい。依頼者側は基本的に、依頼まで無料で、最後その制作費を払いますと。で、仕事受け手側は3万円未満であれば、手数料 30%。で、それ以上から、こういうふうに、下がっていくというような感じになってるみたいですね。はい。なんで、ここも、ぜひその、スキルアップ後のその仕事受けの一つとしてチェックしていくといいものがあったりするかなと思うので、ぜひ登
登録して見ていってもらえればと思います。はい、といかがだったでしょうか。まあ自分に合ったそのお客さんを見つけていくためにこういった新しいサイトを使っていくっていうのはすごくチャンスが広がってくるかなと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。はい、今回の動画はこれで以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。